皆さん、こんにちは。今回は日本陸上界に新たな歴史を刻んだ君嶋愛梨沙選手の活躍とその影響について深掘りしていきます。2024年6月28日、新潟市のデンカビックスワンスタジアムで行われた日本陸上競技選手権大会女子 100m 走で君嶋選手が見事3連覇を達成しました。この快挙の裏にはどんなドラマがあったのでしょうか。またこの成果が日本の陸上界にどのような影響を与えるのか多角的に分析していきましょう。まず君嶋愛梨沙選手のプロフィールから見ていきましょう。1995年12月23日生まれの28歳、山口県岩国市出身の君嶋選手は現在土木管理総合試験所に所属しています。身長169センチメートル、体重56キログラムという恵まれた体格を持つ彼女は中学時代から頭角を現し始めました。この体格は短距離走に適した筋肉質な体型であり、君嶋選手の強みの一つとなっています。岩国市立マリヌの中学校で陸上競技を始めた君嶋選手は2009年の全日本中学校陸上競技選手権大会で 200m 走の中学記録を樹立。この快挙は彼女の才能の片鱗を早くも示すものでした。中学生ながらすでに大人顔負けの走りを見せていた君嶋選手の姿は多くの陸上関係者の注目を集めました。その後埼玉栄高校、日本体育大学、同大学院と進学し常に日本のトップレベルで活躍してきました。高校時代には全国高校総体で優勝、大学時代には日本学生陸上競技対抗選手権大会で優勝するなど各カテゴリーでトップの座に君臨し続けました。この経験が現在の君嶋選手の強さの基盤となっているのです。プロ選手となってからもその実力は衰えることなく、むしろ磨きがかかっています。2022年の日本選手権では女子 100m 走で初優勝を果たし、2023年には 100m を連覇、さらに 200m も制して2冠を達成しました。この連続優勝は君嶋選手の安定した実力と強い精神力を証明するものでした。プロの世界で常に進化し続ける君嶋選手の姿勢は多くのアスリートの模範となっています。そして迎えた2024年の日本選手権、君嶋選手は大会初日の6月27日からその実力を遺憾なく発揮します。予選では11秒58、準決勝では11秒48をマークし、いずれも1位で通過。決勝に向けて着実に調子を上げていく様子が見て取れました。これは大舞台で力を発揮できる君嶋選手の強さを示すものです。レースを重ねるごとに調子を上げていく能力はトップアスリートならではの特質と言えるでしょう。スポちゃん、6月28日、大会2日目の女子 100m 決勝、君嶋選手は11秒46のタイムでフィニッシュし見事3連覇を達成しました。スタジアムは歓声に包まれ、君嶋選手は両手を挙げて喜びを表現しました。この瞬間、君嶋選手の表情には喜びと同時に少しの悔しさも浮かんでいました。それはパリオリンピックの参加標準記録である11秒07に 0.39 秒及ばなかったからです。君嶋選手はレース後のインタビューで次のように語りました。3連覇できて本当に嬉しいです。でもパリの標準記録には届かなかった。まだまだ自分には伸びしろがあると信じています。これからも努力を重ねて必ず標準記録を突破したいと思います。この言葉に君嶋選手の強い意志と向上心が現れています。常に高い目標を持ち、そこに向かって努力を続ける姿勢は多くの人々に勇気と希望を与えています。君嶋選手の魅力はその安定した走りにあります。 100m という短い距離で常に11秒台前半をマークする安定感は日本女子短距離界でもトップクラス。その走りは多くのファンを魅了し続けています。今回の日本選手権でも予選から決勝まで安定したパフォーマンスを見せました。予選11秒58、準決勝11秒48、決勝11秒46と常に11秒台をキープしています。
この安定感こそが君島選手の強さの源と言えるでしょう。君島選手の走りの特徴はその美しいフォームにあります。無駄のない動きでまるで風を切り裂くように走る姿は多くの観客を魅了してきました。特にスタートダッシュからの加速力とラストスパートの粘り強さは君島選手の武器と言えるでしょう。これらの特徴は長年の練習の積み重ねによって培われたものであり、君島選手の努力の証とも言えます。しかし世界との差は依然として存在します。パリオリンピックの参加標準記録11秒07は世界のトップスプリンターたちが日常的に出しているタイムです。君島選手がこの壁を越えられるか、それが今後の大きな課題となります。世界のトップ選手たちとの差を縮めるためにはさらなるトレーニングの質の向上や海外での経験の蓄積が必要となるでしょう。君島選手の3連覇は日本陸上界に大きな影響を与えました。多くの若手選手たちが君島選手の走りに刺激を受け、自らの目標を高く設定するようになったのです。スポちゃん、また君島選手の活躍は陸上競技への注目度も高めました。今大会の女子 100m 決勝は多くのメディアで取り上げられ、普段陸上競技に興味のない人々の目にも触れることとなりました。そしてこうした影響は日本国内にとどまりません。君島選手の活躍はアジア諸国の選手たちにも刺激を与えています。日本の選手がここまで強くなったという認識がアジア全体の陸上レベルの向上にもつながっていくのです。特に君島選手と同世代のアジアの選手たちにとっては良きライバルとしての存在感を示しています。君島選手は陸上競技に打ち込む傍ら、土木管理総合試験所に所属しています。アスリートとしてだけでなく社会人としての一面も持っているのです。こうした二足のわらじを履くことは決して楽ではありません。しかし君島選手はそれを見事にこなしています。仕事と競技の両立は彼女の強さと忍耐力を物語っていると言えるでしょう。この姿勢はプロスポーツ選手のキャリア形成の新たなモデルケースとなる可能性を秘めています。また君島選手はボブスレー選手としての顔も持っています。2016年2月には欧州カップでボブスレーデビューを果たし、2017年の FIBT 世界選手権では女子2人乗りで7位入賞を果たしています。陸上とは全く異なる競技に挑戦する姿勢からは彼女の挑戦心と多彩さがうかがえます。この経験は君島選手の陸上競技にも良い影響を与えていると考えられます。異なる競技での経験が身体能力や精神力の向上につながっているのかもしれません。レース後のインタビューでの謙虚な態度も多くのファンの心をつかんでいます。常に向上心を持ち自分の課題と真摯に向き合う姿勢はアスリートとして模範的と言えるでしょう。この姿勢は若い選手たちにとっても良い手本となっています。君島選手の活躍は素晴らしいものですが、世界との差はまだまだ大きいのが現状です。日本の陸上界が世界と互角に戦うためにはトレーニング環境の整備、海外の強豪選手との交流、指導者の育成などが必要です。これらの課題に取り組みながら君島選手をはじめとする日本の選手たちは世界との差を縮めていく努力を続けているのです。特に科学的なトレーニング方法の導入や最新の設備の整備は急務と言えるでしょう。また海外の強豪チームとの合同練習や国際大会への積極的な参加も重要です。これらの経験を通じて世界のトップレベルの選手たちの技術や心理面を学ぶことができるからです。君島選手の今後の目標はパリオリンピックの参加標準記録突破、オリンピックでの決勝進出、日本記録の更新、そして世界の舞台でのメダル獲得です。これらの高い目標に向かって日々努力を重ねています。彼女の挑戦はまだまだ続いていくのです。特にパリオリンピックの参加標準記録突破は君島選手にとって最も身近で重要な目標と言えるでしょう。11秒07という壁を越えるためにはスタートダッシュの改善や中間走行のスピードアップなど細かな部分での改善が必要となります。君島選手と彼女のコーチングスタッフはこれらの課題に日々取り組んでいるはずです。最後までご視聴いただきありがとうございました。
今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そしてこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。